大谷の MVP 受賞時のインタビューで犬が出てくると、大谷の犬がすぐさまトレンド入りした。大谷の飼っている犬の種類は、コイケルフォンディエという希少な犬種である。大谷の愛犬の名前は、デコピンと公表された。大谷が会見でデコピンの名前を公表した際、日本メディアだけが笑い声を発していた。アメリカでは発音が難しいので、ディコイと呼ばれている。大谷が会見で愛犬の名前を明かすと、わずか3時間で愛犬の顔がプリントされた T シャツが販売された。大谷の愛犬へのネーミングについてソフトバンクの近藤健介は、動物が好きな彼らしいとコメントした。大谷はデコピンに対して、現時点で一緒に暮らしている唯一の友達と語っている。大谷は FA 期間中、交渉は代理人に任せ、毎日デコピンと過ごしていた。デコピンは大谷の入団会見を、テレビ越しにお座りしながら見ていた。